った人入ってつけるように来てから出なきゃいけない。もうちょっと流しでいきます、まあ、ただ今のうち前の、まあ、コスモスポーツ前にいるみたいですけどね、まあそれはねもうしょうがないですよね。それでだからコース上でつかないってことは何かしらのトラブルってことで、ね、これでボールで素晴らしい可能性もありますね。コスモで。駐車してるゾーンもね、8とか7とかね、そういうふうにエリアが分かれてて、そこに並べてるって感じです。素晴らしい。これがやれるっていうのはいいよね。あと10分くらいでパレードラン。入るよ。よしよし、パレラン参加者はこのぐらいなのかな。はい。21号車が今通過していきました。いいね、同じ車でバッと並んでて、セブンストップみたいにしたいですね、本当にこういう風にね。なってる、今なってる、今なってる、すごいすごい。ポジションが逆転する可能性、ああ、コカ・コーラコーナーではトップ1、2がもう接近です。トップ1、2が接近です。さあ、そしてトヨペット 100R に向かう。ここでパスしたかな。ここでアウト側から抜いてきた。これパレランの抜いてきました、あれですかね。ここでトップが変わった。39号車 FM セメールロードスターがトップ、2番手21号車パルム、スワッチで GI ロードスタート。ここでポジションが変わりました。にわかにパレランに向けてにわかに動き出しましたね。すごいすごい、もう FC もいっぱいいるね。綺麗だね、みんな綺麗だ、みんな綺麗だ。うっす、名司会ごめんなさいました。すいません、恥ずかしい、やめろ。よし、みんなパレラン